D4C パーティーディーズダンダートチープ、孫権と行動を共にする幼者討滅を唯一ヤシオオリの幼者室、幼者を倒すための兵器、あとは報告します。ジョ、今のは口頭のと。俺の番だな。たやせ、運河のごとき妖魔を。行け、ラジに任せて押しするぜ。暴走きたれ、原神の牙。ちょうどいいところに兵器。違うぞ、これで敵の足を止めちゃおうか。焦るんじゃねえぞ、じっくり引きつけて矢の雨を浴びせてやれ。流れが来ているな。このまま戦線を押し上げるぞ。よし、俺たちはここに構える。侵入してきた敵を残らず狩り尽くせ。冒頭の虎孫権、下位の虎信玄さん、越後の王天神さんに、三位の獅子氏康さんで、魔王織田信長と。この戦い、びっくり動物大集合だね。さすがの武勇です。だいぶ戦線を押し上げられたね。このまま一気に勝負を決めちゃおうか。偉い人たちが揃ってるとさ、楽できていいよね。どうせ皆が結束した。これこそ関兵衛殿の努力の賜物でしょう。今回は俺、めでたく頑張ったご褒美ってことで。ダメです。いい調子じゃねえか。このまま押し上げるぞ。攻めよ、ローマを打ち払うべし。なんかうまくいきすぎてる気がする。オーケー、わかりやがった。トラが2匹にリーマイ、受け取ってくれよな。獅子と魔王、おまけにお猿さんが加わっちゃった。さすがにもうお腹いっぱい。おい、お猿さんに一杯食わされちゃったかね。完全の獲物に気を取られすぎた。受け取ってくれよな。よし、今が好機だ。減らされた奴らを潰せ。もう偶然は起きないぜ。僕が人間に負けることはない。調子に転換。ナタ、すまねえ、やられちまった。さあ、孫悟空は倒した。これでナタの術は解けたはずだよ。見つけたぞ、ナタ。俺と勝負しろ。見切れない。
で両夫の登場となった。ますます戦場が混沌としてきたな。さらなる交渉を調子に受けんだ。ウノはこの程度では満足せん。なお時計、俺の狙いはナタ一人、貴様ら雑魚に用はない。少佐、少佐、無事だったのか。宴の時間、ボスです。お宅と、私と共に歩んでいただけますか。当たり前だ。さすがの武勇です。運び出す妖者討滅の戦、始めようぞ。僕が3度も人間に負けた。立て、俺と戦え。そんなボロボロの体で無駄だよ。黙れ。無駄なのに。無駄でもいいのかな。じゃあ全てをこれで。さて、
号令が欲しいところじゃねえ。さて、ふさわしきは誰だ。困難に屈さず、時を超え。俺たちを集めたドワフォードンしかいねえわな。カズチン、呼ばれてるよ。行くぜ。進軍開始。